はい。そうか。はい。ボーゼル。世界すべてとはいかないが、これでお前の、己の無力さを思い知らせてやる。女だからって甘く見ない方がいいわよ。これで終わりです。くたばりやがれ。我らが神の力をお見せしましょう。ここが貴様の墓場よ。
ソニアは死んだか。所詮裏切り者の産んだ子供というところか。坊主もう後が、坊主その剣をいでよ、我が下僕どもよ。すごい。いたか。忘れてもらっ笑わせる。我々ならば見事ここまでたどり着いてみるがいい。